皆さんこんにちは、プランド C のシェフ山崎です。今日は私たちのイタリアンのレストランで提供しているカルボナーラを実際に作っています。皆さんもぜひ一緒に作りましょう。早速材料を紹介していきます。こちらが卵黄4個、パルメザンチーズもしくはグラナパダーノチーズ、ニンニク1かけ、ベーコン細切り、エクストラバージンオイル、生クリーム、白ワイン、で黒胡椒、でパスタです。スパゲティーニが 1.7mg になります。では作っていきます。卵黄、生クリームで、レシピには書いてないんですけども、パルメザンチーズを少量入れていきます。ここでは大さじ1杯ぐらいですね。でよく混ぜ合わせます。はい。はい、これで卵黄のベースになります。続きまして、もう一つのベースを作っていきます。まず潰したニンニクを入れて、ピュアオイル。ちょっと加熱させながら、弱火で火を入れて、はい、ニンニクがきつね色になりましたら一旦取り出します。でオリーブオイルの方にニンニクの皮を移して、でベーコンを入れて、こちらも表面がカリカリになるようにきつね色にしていきます。でも、はい、それではベーコンがこのくらいカリカリになったら、火から外してください。白ワインをここで入れます。この時必ず、火口から離して白ワインを入れて、でこういう風に軽く混ざって、で、ね、パスタ汁でベーコンからも 塩味が出ますので、パスタ汁と今回はお水を使います。これがカルボナーラのソースのベースになります。それでまた軽く炒めていきます。本場イタリアではグアンチャーレとかパンチェッタっていう豚の塩漬けっていうのを使ったりしますけども、ご家庭で簡単に手に入るのはとても美味しいと思います。パスタを入れていきます。まずお水1リッターに対して塩が 10g から 15g 入れてください。これが、大事なポイントになりますので、よろしくお願いします。じゃあそれでは、入れます。必ずお湯は沸かした状態で麺を入れてください。その時にすぐに、麺を触るのでなく、ちょっと30秒から1分ぐらい放置してください。はい、だいぶパスタがしなってきたら、ここで初めて入れるようにして入れていきます。ですぐにパスタを、触ってしまうと、折れてしまうので、これが、もう一つのポイントになります。で麺の茹で時間なんですけども、
パッケージに書いてある時間が今日は8分のパスタでしたので、それよりも1分間だけ短めに茹でます。まもなくパスタが茹で上がります。ソースベースの方もあらかじめ温めておいてください。それでは温め合わせていきます。はい、よく水分を取って合わせます。はい、ここでこっちのスープの旨味を吸わせていくように絡めます。ちょっと様子を見てお水とかパスタ汁を少し入れて引き続き吸わせていってください。でまだ少し水分があるかなというタイミングで先ほどの卵黄のベースを、この時にまた火を外してください。入れていきます。いただいて、はい、引き続き火を入れていきます。ここは焦らずにゆっくり、ゆっくり火を入れる。あまりしっかり火を入れてしまうと硬くソースが硬くなりすぎますので、少し緩めで仕上げて大丈夫です。はい、これで完成です。はい、では盛り付けていきます。風味付けに使います。そしてパルメザンチーズ、まあ、お好みの量で大丈夫です。これは黒胡椒ですね。これはカルボナーラということで、しっかりかけていただけたらいいかなと思います。その方が締まりますので、おすすめはこちらで完成になります。皆さんもぜひお家で作ってみてください。ありがとうございました。